家庭菜園ライフ。和光市で菜園をやってます下道です。今日は春収穫の結球野菜、油中野菜、1月中にやるべきことをご紹介していきたいと思います。1月中に栽培を開始するものとしては、レタスなどの野菜や油中の野菜、これらがあります。特に玉レタスや、これからであれば春キャベツなど栽培を開始する方が多くなります。そのために1月中は栽培準備や苗の準備などやるべきことが何点かありますので、今日はそのポイントについてご紹介していきたいと思います。現在栽培中の野菜についても少しご紹介しますので、ぜひご覧ください。最後に質問にもご回答していきますので、ぜひご覧ください。では行ってみましょう。それでは1月中の栽培についてご紹介していきたいと思います。年末ぐらいに収穫を迎える白菜、キャベツ、大根といったようなものが収穫のピークで、早く収穫しないと傷んできたり食べ頃を過ぎてしまう時期なので、皆さんどんどん収穫していきましょう。1月に入りますと、ロマネスコやカリフラワー、ブロッコリーといった辛いを食べる油中野菜が収穫できる時期となってきます。実際に見ていただきます。こちらはロマネスコです。非常に綺麗な形で食べ頃を迎えております。これも収穫時を逃すと色が悪くなってきたり硬くなってきたりしますので、食べ頃を逃さないようにしてください。茎ブロッコリーも脇芽がどんどん伸びてきております。このように花も咲いてきておりますので、収穫が遅れないようにしましょう。ということで、秋頃に植えた油中野菜、結球野菜はほとんど収穫時期となります。この時期に入りますと、新しく栽培するものを植えないと3月4月はあまり葉物は取れませんので、もし栽培に余裕がある方は葉物野菜を徐々に植えていきましょう。おすすめとしては、玉レタスや春レタス、春キャベツのように春に結球して収穫できるものがおすすめです。害虫被害も少なく、病気にもかかりづらいので、栽培に挑戦してみてください。それでは、どのような準備が必要かご紹介していきたいと思います。それでは栽培の準備の一つ目です。土作りをしていきましょう。冬場の栽培の場合はほとんど土作りは必要ありませんですが、春先に結球する野菜を育てたり、油中野菜をこれから種まきする場合は、少しだけ窒素分を投入して土作りをしましょう。その際、牛糞も混ぜ込み、土を柔らかくしていきましょう。土作りをする場合の注意点としましては、冬場は夜露なので、朝方は土がベタベタしていることがあります。また霜が降りていて凍結している場合も、朝方は土が湿っておりますので、その時に耕すと土が固く締まってしまいますので、土壌の状態を見ながら肥料を投入してみてください。こちらをご覧ください。桑を入れてみますと、サラサラと表面は乾燥しております。内部は黒く湿っておりますので、このような時に肥料を投入してあげてみてください。水分が多いなと感じる時に桑を入れてしまうと、土の団粒構造がなくなり固く締まりますので注意してください。土を握ってみます。このように軽く握ると団子状になり、強く握ると砕けるような土の湿度状態でしたら、土作りには最適です。肥料を投入したら1週間ぐらいは放置して、それから種まきや苗の植え付けをしていきましょう。マルチを張った状態で寝かせるとさらに効率がいいです。続いて2つ目のポイントです。苗作りをしておきましょう。
直巻きで栽培することもできますが、苗作りの一手間が非常に確率を上げますので、ぜひやってみてください。春キャベツや白菜、玉レタスやリーフレタスなど暖かい場所で発芽させれば、その後スムーズに栽培を開始できます。ではやってみましょう。今回は自宅で苗作りができるように、この小型のプランターでやってみます。ポットでなくてもレタスなどはミニプランターでも苗作りができます。ではやってみます。まず、培養土を入れてみます。培養土はできれば種まき培養土と書かれたものを購入した方が便利です。まあ普通の培養土でもいいんですけども、できる方は種まき培養土を買ってみてください。キメが細かく苗作りに必要な肥料が配合されております。このように土を入れました。こちらに種まきをしていきます。今回はレタスの苗を作っていきましょう。ここでワンポイントを紹介します。まず必要な土の分量を確認しましたら、バケツの中に培養土を戻します。この土に事前に水を含ませて、それから種まきをしましょう。なぜ水を事前にまくかといいますと、この種まき用土の中にはピートモスとかいろいろなヤシの実とかいろいろな素材が入っておりますので、種をまいてから水をやると水が浸透しづらくなります。したがって事前に湿らせることが一つのポイントです。土の分量を測ってから必要な分作っていきましょう。それでは水をまいて土を湿らせます。この湿らせる要領としましては、水を入れまして手でしっかりと混ぜます。一度にたくさん入れることなく、逐次水分を含んだらそれで十分です。もう少しですね。目安としては、握ってみて固まる状態になったら出来上がりです。しっかりと混ぜ込んで見てください。そしてこのように握った状態で固まるようでしたら OK です。これを再度プランターに戻します。このようにプランターの上の面から 1,2 センチ低めに土は入れてみてください。この作業をしないと簡単に苗は枯れます。水分がないので乾燥したり、種自体が発芽しませんので注意してみてください。それでは実際に種まきをしていきましょう。今回はレタスの種をまいていきます。表面をなるだけ水平にならしてから種をまきましょう。種のまき方としてはばらまきでまきます。はい、種をまきました。必要な分育苗してみてください。さらに種をまいた上に土をまきます。薄くまきます。だいたい5ミリほどかぶせます。さらに上から鎮圧をしていきます。鎮圧する要領としましては、土に水分をたくさん含んでますので、いつもの種まきのような鎮圧をしますとなかなか芽が出づらいので、軽く鎮圧してみてください。これはタッパーを使って、底が平らなものであれば板切れでも何でもいいです。このようにきれいに鎮圧ができました。最後に水をかけてやります。そうしますと水が底の方まで浸透していきます。
じゃあ水をやります。はい、水をやりました。最後仕上げにティッシュペーパーを上からかぶせてみてください。発芽しましたらこのティッシュペーパーも取ってください。さらにその上から不織布をかぶせて防寒対策をします。で、紐または輪ゴム等で、この不織布が飛んでいかないように固定をしておきます。だいたい今の時期ですと10日ぐらい、かかります。あとは暖かい場所に置いて管理をしてください。自宅であれば窓際の日が当たる場所に置いてみてください。その間水やりは不要です。それでは3つ目のポイントです。苗が発芽して大きくなってきたら畑に移植していきましょう。あまり長く苗のポットで、保温したり自宅の暖かい場所で育てていますと畑に移植した際に寒さによってダメージを受けやすくなります。本葉が 3,4 枚ぐらいになりましたら畑の方に移植していきましょう。だいたい2月の中旬ぐらいには移植ができる状態になりますので逆算して土作りをしていきましょう。2月中旬以降になりますとレタスや春キャベツ、こういった苗も出回ってきますのでそちらを植えても構いません。こちらをご覧ください。通常の苗よりちょっと小さいですが先ほどと同じようにプランターで苗作りをしたものです。このように株分けしていただき本葉が 3,4 枚出ましたら植え付けてみてください。防寒は必要になりますのでやっていきましょう。まだまだ寒い時期が続きます。ビニールトンネルと防虫ネットを使って保温をしていきます。暖かい場所でずっと長く育てますと急激な冷気により弱るということがありますので小さいサイズのうちに移植してみましょう。それではコメントにご返信していきます。こちらの白菜の動画にコメントをいただきました。気温が低いのか植える時期が遅いのか白菜がうまく成長せず毎年悔しい思いでした。今回の動画で気が楽になりましたというコメントをいただきました。白菜の結球しない時の対策についての動画でしたが失敗しますと私もがっかりしますけどもどうやったら改善できるかなぜ失敗したかそういったことを考えるのが来年の改善策になります。そういうことで一つ振り返りの材料になったと思っていただき気軽に菜園を楽しんでいただくと長く楽しめるのではないかと思います。一緒に楽しんでいきましょう。今日は1月開始の結球野菜や油中野菜のやるべきことについてご紹介しました。この動画が面白かった方はチャンネル登録といいねボタン押してください。それではまた。バイバーイ。